水流速て水の量が多いとトップじゃできらん場合が多いよね。トップじゃできらん場合が多い。だからね、スピナーベイトとかで1段階沈ましてやった方が杭は立つね。ただ乗りにくいんやけどね、フックが2本しかないからアシストつけて乗りにくいけど当たる回数は多いって感じかな。トップはちょっとできらんで、こんだけ流れ強うて水の量が多いとできらん。雨降りすぎな、マジで背中びっちゃびちゃやねんけど。これより、いやちょっと待って山宿りさ、ちょっと降りすぎや。雨降りすぎ。じゃあ入ってん。トレーラーフックなくね、これ。トレーラーフックあらへんから、もうちょっと誰が持ってったんや、トレーラーフック。マジかよ、もう雨も降ってるしよ、もうマジかよ。誰が持っていくねん、お前トレーラーフックよ。なんですっぽ抜けんの。じゃあ入ってんな。インレットだけ見て終わり。もう雨がきつすぎる。ほらな、これダメだ、これめっちゃびしゃやし、もう俺ら服あらへんし、信じられへん、マジひどすぎるわ、これびちゃびちゃ。もう色おかしいよ、ここジーパンの色。こっちの方が見える？もう雨ひどい、雨がひどい。びちゃびちゃ、びちゃびちゃ。もうジーパンの色がもうなんか新品みたいになっても出るし、で雨降りまくってるし、このポタポタ折ってるでかい雫は、帽子から垂れてる梅雨になります。これね、これどんだけ雨降っとんねん、ほんまに。もうこれしぐったらないよ。一本でええねん、釣らしてくれ、ほんまに。おらっしゃー、やめて、抜けんのやめて、抜けんのやめてって、ほんまにマジであれ、トレーラー外れた。また嘘だろ、おい、ちょっと待って。トレーラー外れんの、もう。ダメだ、今日はダメだ。何が正解なのかもわからんかった、今日は。ダメだ、今日は。帰ります。